お知らせです。パーソナリティ研究所中島娘です。本日午後8時から、自己診断テストを活用した魔法の集客法無料オンラインセミナー、3日目を開催いたします。そう言いながらですね、まだここに URL を貼ってなかったので、こちらの方に貼っておきます。というご案内でした。本日午後8時から。魔法の集客法。自己診断コンテンツですね。診断コンテンツを活用したというセミナーをやっております。お知らせでした。